長アイコです。ムーブネスのオリジナル楽曲絶賛制作中ということでメンバーをね徐々に紹介してるんですが、今日紹介するのはナッツ、なっちゃん紹介していきます。ぜひご覧ください。どうぞ。こんにちはおちゃらけミニマムカールのナッツです。えい、やっほー1999年8月3日、21歳です。出身地は埼玉県です。血液型O型です大型町しか入ってないです。O型です。家族全員O型です。趣味は買い物おとか旅行お、休みになるとどっか出かけたいタイプです。おで今の状況が落ち着いたらたくさんお出かけしたいです。お今一番行きたいとこはどこですか？韓国。あ行きたいです、早く。うん、行ったことあるの？行ったことあります。いいね、いいですね。国技って何ですか？国技と言っていいのかあれなんですけど、うん、保育士の免許を持ってます。こんな感じで子供と遊ぶのが好きです。小さい子と遊ぶのが好きです。あとベビーマッサージ、ベビーマッサージ、はい、資格も持ってます。そうなんだ。意外と意外とこんな感じなんですけど、ね、ダンスやりながら撮りました。あすごい、だってゴリゴリ踊れるしこの前まで金髪みたいな感じだったけど今暗いけど黒くしたんです服と同化してます。服と一緒になってる。どうぞ私預かります。いいねいいね、はい、ぜひ。何の宣伝普段何してますか？活動とか。普段はダンスをやりつつムーブネスの活動も参加させていただきつつって感じで、結構ねムーブネス以外でもねそのダンスの映像とか、はい、ダンスの作品とかね、はい、ステージだったりとかっていうのをやってるんだよね。告知してますので、ぜひ。でもそんななっちゃん今回はダンスだけじゃなくてね歌でも参加ということでおめでとうございます。拍手拍手拍手、ありがとうございます。え、歌をやってたの？やったことないです。おやったことなくて、うんうん、そうなんですよ、やったことなくて、うん、ムーブネスのメンバーの、まあ、何人かの方となんかちょっと歌やりたいよね、うん、みたいな話を少しさせていただいてて、でそれも愛子さんの方にちょっとちらっとこう、うん、伝えさせてもいただいてて、うん、そしたらまさかこんなことがあるなんて思ってなくて、すごいワクワクしてる感じです。憧れてたので。本当にこう何人かから全然ね普通にリハしてた時に歌いたいんですけどみたいな話をしてくれたうちの一人だったから、このオリジナル楽曲実現に向けてのね大事な一言だったのよあれ。行ってみたいなっていうのがあってて、うん、なかなかこうなんかすぐスパンとそういうのってできるわけじゃないじゃないですか、うん、でなんかこう事務所とか入んないといけないのかなとか、うんうん、そういうのも考えたりとかして挑戦もできなかったんで、まさかムーブネスで、ね、活動ができると思ってなかったんで本当にありがたいです。いや本当に私からみんなやってねこれやることになったよじゃないっていうのがなんか本当みんなのすごいところだと思うね。実現するってなったらじゃあ私もやりたいって子が集まって、うん、っていうのが本当にねなんかムーブネスならではのいいなんかねみんないいよね。いい感じなのよ。楽しみですね。ね、楽しみです。今回のオリジナル楽曲への意気込みを改めて教えてください。はい、ちょっと不安な部分もあるんですけど楽しくムーブネスのみんなで制作して素敵な最高な歌が作り上げられたらいいなと思ってるので皆さんもぜひ応援よろしくお願いします。はい、ハートおだらけミニマムガールのなっちゃんでした。おだらけミニマムガールの夏でした。バイバイ。 Ha ha ha!